ゼベリさんが死んでジョースターさんの顔つきが変わったようだ。表情に影が濃くなった。俺だって同じように悲しみと怒りを必死にこらえている。だがあのディオを倒すまで悲しんじゃいられねえ。ジョースターさん、ディオのやつはさっき一昼夜にこの町を全滅させると言った。ゾンビはゾンビを生み、その速さはネズミ算だぜ。一体ロットはどうなっているんだ。ロットはまだ生きているのか。うん、急ごう。アダムスさん。おいポコ、おめえのようなガキンチョが夜遅くどこほっつけ歩いとるんだ。アダムスさん、オイラの姉ちゃんは、町は大丈夫？大丈夫だと？大丈夫どころかカンカンもんよ。帰ってきたらおめえのこと牛小屋に閉じ込めて苦い薬飲ませてやるとよ。ありがとうアダムスさん。町はまだ無事のようだ。急ぎましょう。村人までもゾンビに。すると町はもう。姉ちゃん！
崖打ち。ロックロックロックやるじゃねえか。オーバードライン。いやいや、行けんな。崖打ち。オーバードライン。いや、おりゃ。崖打ち。いや。オーバードライン。ロッ。いや。ない。いや。あったけち。オーバードライン。いや。ない。その通りだ。町外れにゾンビがはびこりつつあるぞ。またもやだ。それもこの新手のゾンビ、ただならぬ鋭い眼光。まだ来いや、おりゃ貴様
ダイヤ。 蹴りか。しかし、スローな蹴りだ。必殺サンダースプリットアタック。なんてやつだ。普通なら後方に頭を反らして逃げるのを逆に負傷覚悟の頭突きで攻撃してくるとは。待て、ジョナサン・ジョースター。私は人間だ。失礼だったが、君がツェペリさんから学んだ実力を試させてもらったのだ。え、今ツェペリさんと。撃たれた自分の肩を見てみたまえ。手紙か。差出人はツェペリさん。そうだ、ツェペリさんが我々に助けを求める文面の手紙だ。石仮面の行方とそれを持つ者を知ったツェペリさんが全てのことを書いて送ってよこしたのだ。こちらは我が師トンペティ、そして私は弟子のダイヤ、同じくストレイツォ。トンペティ。よろしく。ところでツェペリはどこかな。ツェペリさんはもう。そうか、ツェペリのやつ生きおった。我々が今少し早く着いたとしても同じ運命じゃっただろう。そのディオとかいう男、圧倒的かな。凄まじい悪の生命力を持つやつよ。